のせは止まらない。今日6月6日は、ケロケロ、ケロケロ、カエルの日なんですよね。ケロケロという語呂合わせから6月6日になったらしいですけども、世界では実は3月20日がワールドフラッグデーというて、世界カエルの日なんですよね。カエルは日本では縁起がいい生き物とされてます。例えば、旅行から無事に帰るとか、若返るとか、お金が返るとか、そういう意味にたくさん使われて、気に入られてきたんですよね。私の昔の家にも庭にいっぱいアマガエルちゃんがいてたな。